こんにちは。今日はちょっとしたお休み。豊川稲荷に向かっています。高駅で乗り換え、もう少しです。豊川稲荷っていきなりだよね。夢にいなり寿司が出てきたの。あ、食べる方ね。狐のお腹にたっぷりのご飯を詰めたいなり寿司。とっても美味しそうだったの。それきびやっくじゃない？着いた。一応ここが終端駅なんだよね。車止めはしっかり拝んでおかないと。こう見えて軌道線なんだよね。ちょっと路面電車っぽい雰囲気のある路線でした。駅前はコンパクトな感じです。2つの路線が発着するから都会的じゃない？そうかな。あ、狐のモニュメントがある。稲荷神社の狐って神の使いなんだよね。稲荷といえば狐だけど、美味しそう。神様は狐じゃないんだって。お稲荷さんは主に五穀豊穣の神様を祀った場所で、古来農作業の時期に里に降りてくる狐が神様の使いとされたらしい。とりあえずお参りしに行こうか。天気晴れててよかったね。冬らしくなってきたよね。でも寒すぎなくてよかった。あ、狐の像だ。楽しいね。あっちこっちに狐がいる。つぶらな瞳が可愛らしいのかな。なんかポンポコしてそう。あ、それわかるかも。ちょっとタヌキっぽさがあるよね。塩、和菓子屋さんがあるよ。すごい数の狐。でもまだ早いよ。食べるなら帰りにしようよ。この狐って手作りなのかな。素朴だけどみんな同じ顔に見える。ねえ塩知ってた？え、稲荷神社でいなり寿司を食べない人は狐にされちゃうんだって。へえ。いなり寿司を食べれば人間に戻るから大丈夫だけどね。謎設定すぎ。象になったら動けないじゃん。だから絶対いなり寿司は食べて帰ろうね。お姉ちゃんが食べたいだけでしょ。見て、入り口が見えてきたよ。豊川稲荷の総門だね。豊川稲荷は神社じゃなくてお寺なんだよね。正式名称は妙厳寺といって、滝に神天を守り神としているんだよ。五穀豊穣や商売繁盛を祈願する場所というのは稲荷神社とも同じだけど、祀られている神様が少し違うみたい。あれ、お姉ちゃん。ねえ、なんかいい匂いがしない？ちょっと甘い香りがするかも。お団子かな。おまんじゅうだったね。お姉ちゃん、顔に出てる。塩、食べよう。うん。いただきます。ほんのり温かい。こしあんが美味しい。でもすぐなくなっちゃう。やっぱりさ、半分こにしなくてよかったね。門、立派だね。お寺だから入り口は鳥居じゃないみたいだね。でも稲荷らしく赤い鳥居もあるみたいだよ。神仏集合って言うんだっけ？とりあえず中に入ってみよっか。うん。早速狐がお出迎えだ。ここのはちょっと怖い感じだね。門番らしくしっかり睨んでいるね。よくお稲荷さんは怖いって言われるけど、ちょっと何かされそうな感じがするかな。ちゃんといなり寿司は食べて帰ろうね。いなり寿司魔除け説。本殿、すごく大きい。こうして建物を見るとお寺って感じだね。屋根の重たそうな感じとか、すごくお寺っぽい。あ、お寺だから柏手はいらないんだよね。鳥居もあったからちょっと不思議な感じ。次は狐塚だね。そういえば、うん。神社とお寺って植えられている植物が実は違うの。塩知ってた？そうなの。確かに榊とか蓮とかは代表的かも。神社には杉、お寺にはヒノキを植えるのが習わしなんだって。それ、誰が言ってたの？今日の夢で見たの。狐に怒られるよ。狐。あの狐、ちょっと怒ってる。お姉ちゃんが変なこと言うからでしょ。それにしてもすごい雰囲気。狐の国に迷い込んだみたい。この狐たち、いなり寿司食べなかったのかな。まだ言ってる。わあ、すごい。狐の像がたくさん。ねえ塩、狐たちこっちを見ている気がしない？
ほんとだ。向きはバラバラなのに目が合う気がする。目線の先に神様がいるんだよ。うん。狐の像は小さいのに吸い込まれるような感覚。狐塚でお願い事をする人が多いのかもね。どういうこと？狐の数数えてみない？こんなにたくさん、わからなくなりそう。数は毎回変わるんだって。不思議だね。なんでだろう。ろうそくの火が落ち着く。静かだったね。狐塚、ちょっと怖かった。それが普通の感覚。どういうこと？また来たいって思わせないのが狐塚の優しさ。少しずつ音が戻ってきた。なんか現実に戻ってきたみたい。お姉ちゃん。じゃあいなり寿司食べて帰ろっか。あ、お腹空いてたの。へえ、いろんないなりがあるんだ。すみません、いなり寿司ください。じゃあ食べよっか。いただきます。あ、おいしい。いなり寿司を食べるのは正式ないなりの参拝手順だからね。最後に狐を食べることで悪縁を切るの。それ、本気にする人いそう。じゃあそろそろ行こっか。この後はそのまま帰る。せっかくだから豊橋行こうよ。私ピレーネ食べたい。じゃあ頭には冷凍ピレーネ買ってかない？自動販売機のやつだね。冷凍のまま食べてもアイスみたいで美味しいよね。ピレーネってさ、愛知県内で呼び名が違うの知ってる？え、そうなの？だから名前を答えると出身地がバレるんだよ。本当かな？ご視聴ありがとうございました。